うわ、もうニューボディが走ってる。うわ、めっちゃ鬼キャン。やめんのか。もう戦う時はこのボディ決めた。もう今日全員これ見ます。もうこれだけだったおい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 犬のようにジャンプでね。おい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 。はいはいはい。鈴木さん、86。はいね。ツーソンかっこいいね。